よいしょ。よいしょ。よいしょ。はい、皆さんこんにちは、なみきです。そして、はい、皆さんこんにちは、としみんです。よろしくお願いします。ちょっと真似上手くなってきたでしょ。いや、めっちゃ、なんかあれですか、喋り方それもしかして私見せてます。そうそうそう、ちょっとゆっくり。いや、そんなんなんですね、ちょっと恥ずかしい。ということで、今日はこちら、こだまゴルフクラブに来ております。そしてね、今日は、はい、スペシャルゲストをお呼びしてるんですよね。はい。ちょっと先にもう、呼んじゃいたいと思います。呼んじゃいたいと思います。はい。ということで特別ゲストこの方です、どうぞ。イエイ。はい、こんにちは、よろしくお願いします。杉沢です。こんにちは、杉沢さんです。よろしくお願いします。お世話になります。先生何度か、ね、お会いしたことあるんですけども、はい、まあそのね、ウームゴルフの撮影としてはこれ初めてということで。そうですね、よろしくお願いします。もう緊張します。イエイ、はい、まず、じゃあちょっと簡単に ですね、簡単にでいいので、杉沢さん、はい、どういったことをやられてるかっていうのを。そうですね、まあ、僕もともと25年ぐらい前からそのキャディーをしていて、はい、で、まあ、ツアーでね、ゴルフツアーでキャディーしていて、まあ、日本で、で海外なら丸山茂樹さんのキャディーやったりとか、その後宮里優作さんのキャディーやったりとか、まあ、25年ぐらいずっとこうプロの試合でキャディーをしてますと。で、まあ、同時にですね、ゴルフの専門チャンネルでちょっとこう解説の仕事もさせてもらったりとかしていて、まあ、そこで現地リポーターとか、はい、まあ、アメリカの PGA ツアーの現地リポーター行かせてもらったりとかしていますと。めちゃくちゃいろんなことやられてるんですね。そうですね、ざっくばらんでございます。はい、よろしくお願いします。まあ、実はですね、この前にちょっと先にね、私たちラウンドさせていただいておりまして、まあ、その動画もね、またこの動画の後に上がるので、皆さんそちらの方も見ていただきたいんですけども、その時にね、杉沢さんが使っておりました、ね、そちらの距離計がね、気になるということで。この距離計は僕今結構手放せなくてですね、もうキャディーする時はもちろんなんですけど、その現地リポーターとか行く時もすごい活用してるっていう。そう、ガーミンさんが出してるアプローチ Z82 というね、まあ、レーザー機なんですけど、まあ、これが中身がすごいんですよ。そんなにすごい、すごい、見えないとこまで見えてくるという。透けて見えてくるみたいな。そう、だからこっから見てるんだけど空から見てるんじゃないかっていうのね、感じだったりとか、まあ、だから今までその持ってたそのレーザー機の概念を本当に全て変えてしまうレーザー距離計になってますんで。だってそんな距離計聞いたことないですよね。うん、距離を測る、高低差を測る、やっぱそれ以外にもあるってことですね。気になりますよね。はい、じゃ実際こっからはですね、この、まあ、ガーミン、アプローチ Z82 を使ってですね、はい、まあ、コースマネージメントを、まあ、主にちょっとこうプレイしていきましょうか。うん、絶対スコアアップにつながると思います。お、はい、楽しみですね。うん、楽しみにしてください。はい、はい、じゃあ実際にこれを使ってプレイしていきたいと思います。思います。それでは早速やっていきたいと思います。よろしくお願いします。お願いします。何はともあれ、はい、覗いてみますか。あ、まず。そうですね、じゃあ早速ちょっと覗いてみたいと思います。はい、うん、覗いてみてください。はい。お、あ、え、何これ、え、何これ、え、これ距離計つけてるの、それ。いいリアクション。違うんですよ。え、これあれです、いつもカートについている、うん、画面あるじゃないですか。うんうん、あれがそのまんまここに今、え、コースが出てるってこと。コース図があるんですよ、左に。めちゃくちゃ一人で楽しんでますよね。かっこいい。あ、本当だ。え、笑っちゃいますよね、なんか。あ、本当だ、こんなに全部見えちゃう。左側に全部ある。なんかボタンは押さなくても、押さなくこれで全部、はい、まず見れ、分かりますよね。まずね、この覗いた感じで、はい、いかにこう、なんですか、例えばこのホールってブラインドホールじゃないですか、はい、でセカンドの落とし場所が全く見えないんですけど、はい、これを覗くことによって、このホールって右ドッグレッグホールなんだとか、 あ、はい、あ、左突き抜けちゃうと OB があるんだとかっていうのが、もうそこで情報が入ってくるんですよ。確かに、いや、すごい、ね、私たちこのコースね、回ったことあるので、うん、分かるんですけど、うんうん、本当そのまんま、うん、ちゃんと出てます、コース図。すごい。じゃあこれ、何の、今何の会話かって言ったら、キャディさんが本来は初めて来たお客さんに対して、キャディさんが、このホールはですね、右ドッグレッグで、左側が OB ですね、狙いは右のバンカーの上になりますんでっていう風な説明するじゃないですか、はい、今のその時間を一瞬で分かるんですよ。キャディさんの代わりみたいなもんですね。そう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 、だから僕紹介しながら僕の仕事が失う可能性があるわけだから。すごい、確かに、なんかこうやって見るとバンカーまでは見えるんですよ、この左右の、はいはいはい、でその先っていうのはもう本当にグリーン近くのバンカーしか見えないんですけど、うん、これだと図があってバンカーを越えてどのぐらいの距離でフェアウェイに行くみたいなのが書いてあるんですよ。
だから自分の飛距離に合わせても、そうですよね、狙い場所が分かりやすいってことですね。素晴らしい、飲み込み早い。でもこれ全部書いてあるんだもん。そう、だから今何を書いてあるかっていうと、その、はい、バンカーを越える距離とかも書いてありますね。書いてますね。入る距離もそうですし、越える距離、そして見えないところのフェアウェイの突き抜けの距離も190ちょっとぐらいって書いてあるの。左突き抜けが、うん、これしかも下に書いてるセンターって書いてて、うん、バックフロントって書いてるじゃないですか、うん、これも全部出てるってことですよね。そうです、全てだってそこに情報が全部こう詰め込まれてるんですよね。すごい。でさらに言うと、じゃあこの右ドッグレッグの今僕ね、どこを狙うか皆さん回ったことあるのでパッと立ったら分かるんですけど、はい、うん、もし初めてのコースで分からない場合はですね、うん、この中にもう早速機能の話しますけど、はい、真ん中に赤い丸がドンって出ません？あ、出た磁石。でそのが出たら今度はちょっと左向いたり右向いたりしてもらうと、左の地図の上にこうレーザーみたいなビームみたいなやつが動くんですよ。あ、ほんと、すげえ。あ、そういうことですね。そういうことです。あ、今分かりました。はい、なるほど。あ、じゃあ私はやっぱりバンカーの左が無難だけど、うんうんうん、ちゃんと190とか200を越せるのであれば、バンカー上でもいいってことだ。おー、なるほど。普段いつも左なんですけど、ちゃんと、うん、距離が出てないショットすればバンカー上で十分、はい、ってことが分かってくるわけですよね。すごい。じゃあ私は、左のバンカーが139で超えるから、はい、超えるけどでもないショットしたらそっちも危ないってことだから、うん、はい、ちょっと右。おー、なるほど、いいですね。行けばいいんですかね。はい、じゃあこれで大体、狙う方向と縦距離も把握できたということで、はい、全くこう見えない落とし場所が見えないブラインドホールなんだけども、はい、なんとなくこう自信持って打っていけるということにつながると思うので、はい、まあ、その気持ちのまま行きますか。行きます、はい、行きますか。行きましょう。ちょっとこの数ホールですけどもベストスコア目指していきましょうよ。そうですね、はい、ベストスコア出したい。じゃあ、あの大きい木の左、はい、ターゲット決まったんでね、あとは気持ちよく、そうですね、振、はい、るだけ気持ちよく。オッケー。どこ行った？おー、ナイスです。ありがとうございます。めっちゃいい。有言実行。いいアップ行きました。ありがとうございます。いいですね。お見事。ちょっと楽しみ、どこに落ちてるか。うん、なんかターゲットが決まると見えないんだけど、うん、なんていうんですかね、頭の中では見えてるってことが体にこうなんか安心感を与えてくれるんで、うん、いいプレーにつながっていくんですよね。よし、じゃあ私はさっきも言った通りバンカーよりかちょっと右の方に狙って行きます。ナイスショー、うん、おー、オッケー、ナイスショー、ナイスキック、ナイスキック、はい、ありがとうございます。今のはフェアウェイ行ったと思います、それともラフだと思います？さっきここで見ましたよね、はい、はい、どっちでしょう？うまくいけばフェアウェイ行ってるかもしれないけど、どうなんですかね、転がっていましたね、今いましたね、はい、っていう風に、はい、大体細かいところまでイメージできるんですよ。実際見えないはずなのに、さっきここで地図を見てたので、今のがフェアウェイかラフかとかっていうのもちょっと感じながら行くことができるんですよね。確かに。これがすごいことなんですよ。これをやっぱりこう知ってるってことがそのスコアアップにつながっていくんで、ちょっと行きましょうか。はい、こちらセカンドショット、こちらになりますね。残りヤードが153のちょっと下っとる分に、これ2ヤード分下っとるよってことですかね。なので151ですかね。はい。あ、で、ね、さっき言ってたんですけど、フロントバックも出てて、フロント129、バックが162というふうに出てます。なので、まあこの間で打てばいいんですかね。はい、まさに今、ね、おっしゃった通りで、はい、あれ僕自身が、ね、説明するまでもないんですけど、やっぱこうフロントエッジとバックエッジがあるってことはすごい大事なんですよ。これ何に大事かっていうと、クラブ選択するときに通常だとピンまでの距離しか測らないので、ピンに対して何番とかってやるんですけど、そうじゃなくてやっぱりこう手前のエッジを絶対にクリアして、うん、でもピンまでは行かないぐらいの、行くギリギリ行くぐらいのクラブみたいな感じの選択肢になってるんですよね。だからピタッてはまればいいんですけど、こうビトウィンクラブって言って、
何番しようかな、どっちにしようかなっていう時に、はい、フロントエッジは絶対超えるんだったらこれだなとかっていうふうなこうクラブ選択になっていくので、うんうん、その数字が出るっていうのはすごいありがたいんですよ。このフロントとバックが出てるおかげで、はい、あ、この間で打てばいいから、うん、あ、じゃあもう5番でいいやっていうふうに、なるほど、しっかり一つに絞ることができたので、いいですね。じゃあそれで、はい、じゃあそれでちょっと自信を持って、自信を持って行ってみたいと思います。はい、okay. ちょっとラフかセカンドのとこ来ました、ね、来ました。これすごい飛んでましたね。はあ、意外に普段に比べてどうですか。あ、でも普段もこのぐらいで左にいたりフェアウェイにいたりすることが多いかもしれないです、うんうん、はい、結構飛んでるな。風も、でも風が強かった割にはやりました、うん、はいはいはい、大体何ヤードぐらい飛んでると思います。どのぐらいですかね。気になります。はい、気になりますよね。どのぐらいだろう。なんと、はい、ガーミンアプローチ Z82、はい、分かるんです。あ、分かるんですか。分かるんです、はい、見てもらうと分かるんですけど、あのさっきティーイングエリアで測った地点から、はい、ここまでの距離っていうのが、はい、歩いてくる流れで、はい、距離が、ね、出てるんですよ。そう、だからちょっと見てもらっていいですか。あ、187、すごい、すごい、本当だ。だって結構アゲンストですからね。結構アゲンストの中、嬉しい。あ、でもすごい、ドライバーの飛距離ってあんまり測ったことないから。あー、なるほど。しかも結構このアップダウンあったりすると、うんうんうん、だいたいこんな感じかなっていう感じですけど、これだと結構正確に見えますね、うん、なるほどね。となると最初の話からすると、ティーイングエリアでまず見えないホールが、はい、じゃあバンカーいくつで突き抜けいくつだっていうのが最初に頭にあったじゃないですか、はい、で実際打ってみて、はい、自分の距離がこの風でこれぐらいなんだってことが数字で理解できますよね、はい。それがすごい大事で、ゴルフって結構感覚に頼っちゃうところあるんですけど、でもこれが数字が分かることで、はい、例えば次のホールとか次のホールとかで、あ、さっきこの風でこれぐらい飛んだから、あ、ここはドライバーで打ってもいいなとか、うん、あ、逆に突き抜けちゃうからこっち狙おうとかってことの一つの戦略の、はい、すごい、まあ、あのリアルなポイントになるんですよね。しかもこれあれですよね、はい、風のメートルまで出てるんですよね。そうなんですよ。今2メートル出てると思って、すごい。そうなんです。これであのスマホとリンクさせておくと、はい、今 の, その全体的な風の雰囲気っていうのがここに出てくるんですよね。すごい、すごい詰まってますよね。じゃあもうこれだけ持ってれば、はい、風もフェアウェイも読める、うん、自分の距離も読めるってことですね。というわけでなんか欲しくなってきちゃったじゃあセカンド距離測ってみましょうか。はい、測ります、はい、98ヤード98ヤード、ちょっと上り、はい、センターが97ってことはほぼほぼセンターってことですね。はい、でフロントが79、バックが113、はい、なので80あればもう乗るってことですね。そうですね、はい、風はアゲンストです。ちょっとアゲンスト、まあ、でもやっぱりピッチングとじみさんはやっぱりあの、はい、100ヤード切ってきてるので、逆にもしっかりいつも通りピンを狙ってもいいと思います、はい、なぜなら逆に今手前の話しましたけど、バックエッジってまだ数字ありましたよね、はい、ピンから奥って何ヤードぐらいありました。114でした。ってことはピンからは100ぐらいなので15ヤードぐらいありますありますよね、はい、ってことは15ヤード分は奥行ってもあのグリーンオンなんで、しっかりこう、まあ、自信を持ってピンを狙ってもいいんじゃないかなと思います、はい、狙います。ピッチングでいきます。ちょっと今日全体的にアイアンの距離上がってるんですけど、はい、でも上げてるので、うん、もうピッチングでいきます。ピン狙って、おお、おお、すごい、めっちゃいいじゃんかな。お、いい、ナイス、ありがとうございます。お見事、素晴らしい、ナイス、いいですね。いいですよね。自信持って打てました。お、さすがです、はい、ありがとうございます。自信を持って打てさえすればいいショットが出るってこともね、またさらにこう成功体験が積み重なって、はい、はい、いいと思います、はい、素晴らしいと思います。ありがとうございます。じゃあ頑張ってあのバーディーパット決めましょう。プレッシャー、苦手なバーディーパットプレッシャーはい、ということで私はこちらね、次3打目地点に来ました。で残りがセンター54のフロント38、バック69です。ことはフロントエッジからピンまでが16、はい、ってことは10ヤード手前に落としてもグリーンってことですよね。そうですね。
そうだ。ってことは45ヤードぐらい。45ヤードぐらいを打てばいい。打てばいい。打てばいいんですね。そうです。キャリーを出せばいい。そのままランで、あとは。ちょっとか、ちょっとくぐっちゃった。かくぐっナイスオンス。こっちにナイスオンしちゃいました。くくっちゃった。そう。あらららら。これがセンター34、フロント18、バック49なので、落とし場所としては25ヤードくらい打っていいですかね。はい、はい、いいと思います。はい。ナイス、おお、ナイス、やった、今いい感じに打てました、うん、いい感じ打てましたね。で実際22ヤードぐらいで落ちたんですけど、はい、でもそんな例えばそんなね気にすることないんで、ね、やっぱ目標を作って打っていくと、うん、こういう風ないい流れになっていくと思いますんで、はい、ありがとうございます。ナイスです。よっしゃ左に傾いてて向こうが谷だから、はい、うんうん、向こうにとにかく速い速い、カップにどうやってボールが入るかイメージしてもらいたい。感じですかね。あ、いいですね、いいですね、いいですね。弱い。あ、弱かった。方向はでも合ってました。方向はあんな感じですよね。ありがとうございます、はい。自分のよりもかなりやっぱり左に、あ、読みが浅かったです。上りのフックですか。はい、正解。おお、完璧。しっかり打った、いいよ、ゴー、うーん、ナイスです、ナイスです、ありがとうございます。もうあの読みがね、もう完全に、うん、よかったです、できてますよ。待ってね、これは入れなきゃダメですよ。ナイス、ナイスパー、ありがとうございます。ナイス、お見事、ありがとうございます。素晴らしいですね。これがなんか一連の動きでできてくると、すごいリズムよく、はい、あの淡々といけるんじゃないかと思いますので、ぜひお試しください、はい。ありがとうございます。パターはやっぱりスリーパットしないからね。はい。続きましてこちら5番ホール157ヤードのパー3です。はい。はい、というわけでパー3。はい、来ましたね。結構遠く見えますよね。いや、ここレディースティーなんですけど、うん、この距離あって結構長めなんですよね。何ヤードぐらいですか？183、ごめんなさい、え、気になりますよね。実際だって157なのに183が出る、はい、で、この時にこのガーミンのアプローチ Z82 のすごいのは、はい、左のグリーン見てもらっていいですか。左のグリーン、で、はい、黄色い線がありますよね。あ、出てます。それがグリーンの奥になっちゃってません？あ、ほんと奥になってます。まさにこれなんです。これすごいのはやっぱ普通のレーダーのレーダーの距離計って、あれこれピンに当たってるのか当たってないのかな、ブルブルっとはするんですけど、あれどっ当たってんのかなってちょっと不安な時あるじゃないですか。あります。でこれは左側の線のとこを測ってますよっていう線なので、これをグリーン奥に出ちゃってれば単純に奥の土手測っちゃってますよってことを教えてくれる。そういうことか。そっか、じゃあ今のピンじゃなくてっていうふうに。そうです、そうです。確かにこのまま打ってたらね、大変なことになってしまいますね。とんでもないことになっちゃうので、確かに。それを確実にピンだってことを証明してくれる左サイドのチェックしながら測っていくですね。あ、166、はい、これちゃんとグリーンの上で黄色の線があります。なってますか。お、となると166でもう安心して打てることができるということで。なるほど、はい、めちゃくちゃ分かりやすいですよね、はい、じゃあ166ヤードくらいだと思って、うん、はい、打っていけばいいんですかね、はい、でしかもアゲンスト、アゲンスト、はい、手前よりは奥に行った方が、なのでドライバーを持ってちょっとハーフっぽいスイングで頑張ります。はい。あ、右。うん。右のグリーン。ちょっとね。あ、すごい、初めて乗りましたね。ナイスオンです。ナイスオン。悔しいな、今日なんで左なんだろう。普段あの右ね、難しいところで。普段右一度も乗ったことないんですよ。乗りましたね今日。面白いところですね。狙ってないのに行っちゃうみたいな。狙ってないよ。じゃあ私はこの花道方向、ピン方向ですね。はい、狙っていきます。ちょっと薄い。あ、でも花道、花道。
二人ともあのグリーン違いますけど、グリーン違います、左のグリーンなんで、あれ違いますね、はい、多分こっちの方が慣れてるんですよね、うん、そう 100% の自分に対して今現状 50% の自分パフォーマンスしかできない自分がいたとしたら、どうやって 50% を出し切るかってことの方が大事なんですね。100から見るとマイナス50ですけど、0から見ればプラス50なんで、その 50% の中でできることをやりましょうねっていう意識でいきたいと思います、はい、これご覧のようにグリーン面全く見えないし、見えないですよね。でまずピンまでの距離測りますね、はい、そうすると56っていう数字が出ました。56で手前のバンカーオーバーが40。結構グリーンって向こうに下ってるんですかね、どうなんですかね。なるほど、ここでアドバイスとしては、はい、さっき言ってね、こっから3台上がればいいのでグリーンの奥に向かっていくっていうこともすごい大事なことなんですけど、その一歩手前に確実にバンカーを越えていきたいですよね。あ、そうですね、そこを意識する方がいいかなと思います、はい、うんうん、なので手前40でバンカー越えるので50ヤードを打てばいい、打つだけを意識して。じゃあ A でいきます、はい、アプローチこれでバンカーをしっかり越えるように。そうですね、お、いい、いけ、越えました、はい、うん、ナイス、これで100点です、よしっていうことですね。はい、いきます。あ、ダフっちゃった、ダフっちゃいました、ドンマイス、あ、悔しい、悔しい。ピンまで23ヤードです。はい、これ58でいきます。これラフなので普通に5対5ぐらいですかね、もうちょっとかな、もうちょっとですね、はい、いきます。5対5じゃ弱いよ、うん、さあその頃並木さんは淡々とラインを読んでましたよ。傾斜どっちか分かりました、上りのフック、はい、はい、完璧です、よし、うん、でもすごいオンラインですからね。ありがとうございます、すごいです。さあ、はい、傾斜をイメージして、はい、下りのフックです、はい、あ、弱かった、うん、惜しい、弱かったですね。いただいていいですか。 OK です、はい、あ、ありがとうございます。多分上りの、はい、まあ、フックなんですけど、そんなに端カップぐらい、はい、でいいんですかね、うん、まあ、通常ですとカップの端っていう、あ、カップの端、はい、端カップで、あ、ちょっと、エース、うん、よし、はい、続きましてこちら6番ホール260ヤードパー4に来ました。で今こちらでね測らせていただいた感じですと、はい、あの木まで大体160ヤードあります、うん、ね、はい、ちょっと短いです距離も、うん、チャンスホールだと思うので、まあパーパーかパー狙っていきましょう、いきましょう、はい、新しいルーティンですか虫がいた、虫がいたんです、ナイスボール、ありがとうございます。これ当たらないですね、ギリギリ、木の下を抜けてちょっとキックして右、うん、はい、ナイス、ちょっとあの土手のとこキックしてましたね、ですね、でもいいボールでしたね、ナイスボールです、ナイスボール、すごい、あ、右出た、うん、大丈夫、大丈夫、あららら、いいんじゃないですか、オッケー、うん、オッケー、オッケー、大丈夫です、はい、枠内で、こうなんだろう、マネージメントにもすごいね、うんうん、機能として使えるし、いや本当めちゃくちゃいろんな機能出てます ね、これ、うん、すごい、あとは、うん、あの、はい、スコアでこう割るじゃないですか、はい、これでスコアカードもこの機能もこの中についてるので、こう覗いてちょっとこうボタンポッと押していくと、はい、そこでスコアも記録できるんですよ、これ
じゃあ一つでも全部完結しちゃうじゃないですか。そうなんですよ。でしかもこれスマホと連動すると、はい、そこに記録されていくんで、それもまた累積することもできるってこと。え、めっちゃ便利。すごい。そう、一番すごいのは何がすごいかって、やっぱこれ GPS なんですよ、うん、やっぱこの会社はもともとすごい GPS で、アメリカではすごいこう GPS で名の取った会社というか、ガーミーさんっていうのは、あのガーミーイコールカーナビなんですよ。だから僕らアメリカ行くとこうやってここにこうつけてるじゃないですか、はい、そうコース行くとそれ何みたいな、えカーナビがそこにあんのみたいな感じ。そうそう、まあ、すごいだから信頼できる機能でございますと。どれくらいでしょうか。はい、あのバンカー奥のバンカーまでが130です。130、左奥のバンカーまでが。これを見てどこにボールがあったらアプローチしやすいと思います。花道。花道、はい、ってことは花道までの距離を打てばいい。はい、エッジがいくつでしたっけ。あ、112。112、はい、ってことは112のところにボールが止まるぐらいでちょうどいい。ちょっと大きくてもちょっと手前でも花道だし、ちょっと飛んでもグリーン乗るっていう感じですね、うん、じゃあこれでいきます。おー、ナイスショー。あー、でもちょっといけいけ、ちょっとあれしちゃった。うん、はい、いいとこですよね、うん、でも結果オーライです。トシミさんのボール飛びすぎじゃないですか。はい、トシミ、うまくいくとここしかもここ傾斜がよく来てるので。いやすごい、やっぱりセンター56でピンまで55です。はい、フロント38か、20ヤード近くあるな。ということはしっかり18でいきます。はい、左、あ、奥でも大丈夫ですよ、うん、セーフ、距離ぴったりです、ね、なんですか。あ、本当ですか、うん、38、ピンまで38でフロント17で25ヤードくらいを打つイメージで、はい、いきたいと思います。52度で。止まれ、ナイス、止まって、ナイスです。ナイススピン、ありがとうございます。止まりました。パーチャンスです。さあ今日一日のすべての、そうですね、見たいな、としみのバーディーパット。フックですね、このお盆手前から高くないですか。さあ大丈夫ですよ、もう自分の誰も見てないので自分の世界観で、はい、入れるイメージだけでお願いします。弱いね。ゴーゴーゴー、うん、惜しい、惜しい。フックスライスしましたね。そうですね、はい、うん、ナイスパー、ナイスパー。さて、さて、でも私今こっちに来たフックに見えちゃったんです。だからほぼまっすぐ。あー、いい、でもいい選択ですね。うわ、あー惜しい。ちょっと最後左行きましたね。右行くところか。もうちょっと強み、木並木だった。もうちょっと強かったね。よかったですね。はい、ということでね、ガーミンさんのこちらの距離計を使ってちょっとね、3ホールほど回らせていただいたんですけれども、はい、どうでしたか、としみん、使ってみて。なんかね、私結構もうずっとこの動画で、あのウームさん動画でも言ってるんですけど、うん、バンカーが本当に嫌 で、ね、で結構グリーンって全体的にちょっと高くなってることが多くて、うん、手前は見えるんだけど奥って見えなくて、うん、それがやっぱりその2打目とかそれ3打目でいちいちカートに戻ったりとか、中にはカートになかったりもするから、うん、それをもうその場で見て、あ、グリーンの左奥にバンカーがあるんだなっていうのが分かるとなんか嬉しいなと思って、あと初めてのコースはなんかこれ持っていきたい。てかこれがなんかないと逆に今私不安になっちゃいましたもん。いやでも本当私もあの使ってって思ったのが、やっぱそのなんていうんですか、数字で全部出るじゃないですか、うんうん、じゃあ
そのエッジとか、うん、奥のエッジとか全部出るから、うん、そう見た時に自分もじゃあ何ヤードで狙っていきますっていう正確な数字が出せたので、キャリーでここまで行こうっていう。そうなんですよ。僕はやっぱ何と言ってもやっぱこれを使うことによってやっぱスコアアップにつなげてってほしいんですよね、うん、じゃあスコアアップって、まあ、僕仕事はキャディーっていう仕事なんですけど、やっぱりこう15本目のクラブとして僕ら存在していて、やっぱり選手たちにすることって一番やっぱ自信をつけることなんですよ、うん、背中を押すことなんですよ、はい、でそれってやっぱりすごい大事な部分だと思うので、でよりこれをお勧めしたいんですね、うん、っていうのが結局僕らキャディーってなかなかずっとそばにもいないですし、最近こうセルフプレーなんかもね流行ってきたりとかしてるので、はい、でそんな時はこのまさにこのバーチャルキャディーというか、こういう存在がいてくれたらいつでもこう自分をサポートしてくれて、で明確な数字で自信をつけてくれるってことにつながるんで、ぜひこれを使いこなしてですね、あのスコアアップにつなげてほしいなと、まあ、思いますね。はい、ということでですね、今日こちらご紹介したガーミンさんのキャリ系の方ですね、詳細の方概要欄に貼っておきますので、皆さんぜひチェックしてみてください。そしてですね、私たちこの前にですね、午前中にね一緒にラウンドさせていただきましたので、そちらの動画の方もですね、こちらの後に上がっておりますので、ぜひそちらの方も皆さんご覧ください。はい、ということで、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、なんと担当者の方からプレゼントキャンペーン。おお、いいんですか、視聴者の皆さんに。なんとガーミンさんから皆さんに視聴者プレゼントということで、今回いただけるということですね、距離計を。応募しよう、応募しましょう。皆さんそちらの方もですね、あの概要欄の方に URL 貼っておきますので、そちらからぜひ皆さんチェックしてみてください。はい、ぜひ応募してくださいね皆さん。ピー、あばい。動画のご視聴ありがとうございました。チャンネル登録はこちら、おすすめ動画はこちらになっております。せーの、また見てねー。